まずは猿山の喧嘩の一部始終を見ていただきます。食後に水を飲む猿に一頭が突然襲いかかる。この二頭はどういう関係なのか。対岸に渡り一旦は諦めたようです。しかし執拗の狙いを追いかけます。一旦はやり返しますが、戦わず逃げるのみ。しかしここで気になるのはボスザルの存在を気にしたことです。ボスザルは追われる猿を叩きます。驚いたことに次に来たのは違う猿である。ボスザルが動き始めました。やられていた猿はここに避難しました。ボスザル怒る、新たに逃げる猿は何者？ボスザル一旦止まる。逃げた猿が別の猿を攻撃。いや、もしかしたら攻撃でなく守っているのかもしれない。このオスは単なる無法者なのだろうか。これは深く観察しなくてはいけないようです。彼は一体どういう存在なのだろうか。